こんにちは、ミニマリストユニアンとトイプードルのジャスミンです。本日は大予想10年後株式市場はこうなりますという話をしたいと思います。シリコンバレー銀行の問題を皮切りに、いよいよ大暴落がなんて言われてたりしますが、これからね、投資して大丈夫なのっていう不安な方いらっしゃいますよね。また長期投資始めたはいいものの、今後10年どういうふうに株価が変動していくのかちょっと怖いなっていうふうに考えられてる人もいると思います。この動画を見ればですね、この先10年どういうふうに株価が変動していくかっていう風に予想されているかっていうのが分かりますので、ぜひ最後まで見ていただければと思います。それでは早速問題いってみましょう。それでは最初にですね、不景気はやってくるのかっていうところを見ていきたいと思います。今回ですね、参照するものはですね、世界最大の投資会社であるバンガード社が出している今後10年のアメリカの株式市場に対するレポートとなっており、結構信頼できるデータですよね。まずはですね、住宅価格に着目して解説されています。予備知識として、住宅って基本ローンで購入するので、金利の影響を大きく受けるんですよね。なのでアメリカの場合ですね、最初に住宅価格が動いて、その後にですね、消費者物価指数が動くという風になっております。実際にですね、こちらのグラフを見ていきますと、アメリカの住宅価格とその後の家賃の物価指数っていうのを比較したものになっておりまして、住宅価格が動いた1年後に家賃も動いているっていうことが分かりますね。なのでこのグラフから分かることは、住宅価格が物価指数を1年先行して表しているということですね。で、物価が下がるとですね、景気後退という風に言うことができます。じゃあバンガードはどんな予想をしているかということなんですが、景気を見るために住宅価格の推移を予想しているわけですよね。こちらがバンガードが出している住宅価格の予想になっております。こちら見ますと、2022年をピークにすでに住宅価格が下がり始めて、2023年を底にしてですね、そこからまた上がり出すだろうというふうに予測されております。この予想をもとに、先ほど話した1年後に物価指数に影響するというふうに考えますと、こちらのような表で今後の景気を予想することができます。2022年の後半、住宅価格が下がって、その影響が2023年後半の物価の方に響いているのが分かります。同様にして住宅価格の予想を当てはめると、2023年の前半に下がって、2023年の後半に上がる、2024年前半も上がる、それ以降も上がるというふうになっておりますので、これ当てはめると物価の方はですね、2024年の前半はまだ下がって、2024年の後半から上がっていくだろうというふうになっておりますね。というわけで、まずバンガードのレポートとしては、住宅価格の予想から物価を予想して景気を予想すると、2023年の後半から景気後退となるが、それは2024年の後半には持ち直し始める浅いものという風に言うことができるかと思います。ここでのポイントはですね、2023年今年の後半から浅い景気後退が始まると予想しているということです。では続いてですね、景気後退はアメリカの想定範囲内なのかということを見ていきたいと思います。ここではですね、 FRB の狙いを詳しく見ていきたいと思います。アメリカの中央銀行である FRB の狙いとしては、賃金上昇を抑えて物価の急激な上昇を止めるというものがあるようです。こちらのグラフを見ていただきたいんですが、こちらはですね、アメリカの賃金とインフレ動向の推移ですね。これを見ると、2021年の中頃の賃金上昇が急激にあった後ですね、物価が跳ね上がってるというのが分かります。このように時差はあるんですけど、賃金上昇があると物価も上昇するということが分かります。まあそれはね、なんとなくイメージつきますよね。で、2021年後半からは賃金上昇を抑えることで、現状は物価は落ち着いてきているということが分かります。これがあまり急激なアップダウンがあると良くないんですが、緩やかなインフレであればですね、消費過去需要が増えて企業の売上がアップします。また需要に応えるため、設備投資や雇用拡大が起こります。そして失業率が減って給与も上がるということが発生します。こうなるとですね、いい景気の循環が生まれるわけですよね。でも急激なインフレになってしまうとですね、利益を増やそうとする法人や給与の上がった個人が投資へ向かう。それによって不動産や株価が高騰します。またどこかで売却の連鎖が起きて景気後退が始まるという、いわゆるバブルになってバブルが弾けるっていう風になってしまうんですね。 FRB のインフレターゲットはもともと 2% なんですけども、先ほどのグラフ見ると、その 2% の範囲に収まっていないですよね。賃金上昇の部分もそうですし、物価の部分もそこに収まっておらず、ひどい時はですね、 9% ほど消費者物価指数が上がってるというのが分かりますね。なのでここはあまり急激にアップダウンさせないでですね、そのインフレターゲット 2% の緩やかなインフレのところに落ち着けていくっていうのが FRB の狙いというふうになっております。まだまだ消費者物価指数高いので、もうちょっと下げようとするということは予想されますよね。というわけで、ここのポイントとしては、 FRB はインフレの抑制に動き、その効果もちゃんと現れているんだということが分かります。では
通じてですね、今言ったの景気の話が株価にどんな影響があるのかっていうのを予想していきたいと思います。こちらがバンガード社が出している10年年利リターン予測になっていて、上からですね、日本語で言うと米国株全体、次が米国バリュー株、次が米国グロス株、次が米国大型株、次が米国小型株、次が米国リート、次が米国外先進国、次が新興国という形でですね、アメリカだけじゃなくてね、世界的な株価の予想っていうのを立てております。それで見ていきますと、アメリカ全体の株価の予想としては、今後10年年率リターンはですね 4.4 から 6.4% っていう風に予想されております。直近10年ですね、世界経済を牽引したガーファムのような米国グロース株はですね、今後は下がっていって 2.4 から 4.4% の間に落ち着くだろうという風に予想されております。一方ですね、アメリカ以外の先進国や新興国は 6% 台 8% 台という形で、アメリカよりも利回りが良くなるという風に予想されています。詳しくですね、各国の今後の予想っていうのも載ってたのでご紹介しますと、アメリカはですね、ポジティブな要素としては、予想される景気後退は浅く、これ最初に話しましたね、2024年の後半には持ち直し始めるだろうというふうに言われています。で、ネガティブな要素としては、賃金上昇を抑制することで2023年末までは失業率が増加するだろうということですね。これも先ほど見ました。続いて中国ですね。中国のポジティブな要素としては、コロナ禍が終わり中国経済回復モードになるでしょうと。ネガティブな予想としてはですね、製造業は依然低迷していくでしょうと。これ結構コロナの影響を受けてですね、半導体作れなくなったりとかありましたが、これまだ低迷が続きそうと予想されております。またインフレは目標を下回ると予想されていて、目標は 3% なんですが、2023年現在平均で 2.5% ということで、こちら目標通りにはいかなそうだということが苦戦してるっていうのが今後も予想されています。ユーロ圏に関してはですね、経済活動は予想より強くいってるということで、結構うまくいってるのでいいでしょうと。ネガティブな要素としてはですね、銀行が逼迫する可能性があるというふうに言っています。ヨーロッパの銀行もね、結局影響を受けたっていうのがありましたけど、もともとね、そういう要因があるっていうことですもんね。続いてイギリスですが、ポジティブな要素としては、公共部門の定期給与の伸びは上昇中であると。2024年には GDP が 0.6% の成長が見込まれるということです。ネガティブな要素としては、民間の給与と求人の伸びはですね、鈍化しており、失業率も増加しているということですね。続いて新興国も気になりますよね。結構利回り良さそうみたいな話がありましたから、新興国に関しては2023年の GDP 成長率予想を 3% から 3.25% で引き上げてるということです。で、ネガティブな要素としてはですね、先進国と同じく総合インフレ率は減速しているということですね。ただコアおよびサービスのインフレ率は継続しているということですね。続いてカナダですね。こちらはポジティブな要素としては、住宅販売、労働市場は好調ということです。で、ネガティブな要素としてはですね、カナダ国民の住宅所有者が先進国で最も負債を抱えているという事実があるということですね。またですね、利上げ局面で変動金利住宅ローンの利用者の影響が課題というふうになっております。結構パツパツな住宅ローンを抱えていて、利上げがあった時に変動金利でですね、金利上がってしまうので返せなくなっちゃう人がいるんじゃないかっていう、これもまずい状況ですね。次、オーストラリアですね。オーストラリアのポジティブな要素としては、長期にわたって失業率が低いと。で、今後も問題なさそうということですね。で、オーストラリアですね、めちゃめちゃ経済が今上り上昇なんですが、インフレのピークは迎えたという予想が書かれています。で、ネガティブな要素なんですけど、国民の住宅保有者のほとんどは変動金利、短期固定金利の住宅ローンということで、利上げ局面は注意と。まあこれカナダと同じ話が書かれていますね。特にですね、全世界のオールカントリーを持っている方とかは、まあ中国や他の国も入っておりますから、アメリカ以外の中国なども入っておりますので、特にですね、中国経済がちゃんと回復していくかっていうところがね、気になる部分かと思います。というわけで、ここのポイントとしてはですね、アメリカ以外の国も利上げの局面でですね、さっきの住宅ローンの話とかがあったので、結構影響が出てきますから、そこら辺が肝になってくるということですね。ここでお知らせです。あなたの2023年の目標は何ですか？今年こそ1000万円貯めたい！そんなあなたのために、オートで月5万円貯まる魔法の節約術を出版いたしました。この本では、5年で1000万円貯めるためのロードマップや、52個もの節約術を掲載しています。さらに、書籍を読まれた方向けの特典動画もご用意しています。特典動画の案内は書籍の中に書かれています。では続いて、また株価の予想をしたいと思うんですが、先ほどの話
は、まあ、今起こってることから未来を予想してって話だったんですけど、まあ、過去の傾向から予想するっていうのもしたいと思います。でこちらのアメリカの方の株価の方を見ますと、元々の予想っていうのはこのグレーの帯の範囲なんですが、それに対してですね、ここ5年ぐらいはものすごく上に突き抜けていたってことで、今は元の範囲内に向かってですね、下落し始めているっていう風に見れます。またアメリカ以外の国の方を見ると、今までの予想よりもですね、現状は下回っている状況なので、この範囲内に平均すると収まってくることを考えるとですね、こっから上り調子になってくるんじゃないかっていうのが分かります。というわけで、ここのポイントとしては、まあ、過去の内容から作った予想から考えるとですね、アメリカ株っていうのはこれから下がっていって、アメリカ以外の株っていうのは今後上がっていくってことが予想されます。では続いてですね、この予想レポートを受けて、あなたが何をするべきかということについてお話したいと思います。こちらはですね、 JP モルガンが出している記事の中にある図なんですけども、じゃあ1988年から2020年までの株価のチャートを出したもので、ここの縦の緑色の線がですね、株価が大幅上昇した日を示したものなんですね。ここから分かるのは、株価はですね、底をついた後に一瞬で跳ね上がるということが分かるんですね。これが何を示すかっていうとですね、株価の底っていうのは誰も予想がつけられないんですよね。後で振り返ってみたらそこだってわかるだけで、その落ちていく段階ではそこが見えないんですよ。そこを予想してですね、買うっていうことが結局は難しいんですよね。なので、そこはまだかな、そこはまだかなっていうふうに待ってると、一瞬で跳ね上がっちゃってチャンスを逃してしまうということなんですね。このチャンスを逃してしまうとですね、大幅に投資の利回りが悪くなってしまいます。こちらの棒グラフはですね、アメリカ株式の大幅上昇日を逃した場合のトータルリターンですね。継続的にずっと積み立て投資をしていてですね、先ほどの大幅上昇日を全てちゃんと抑えられていた場合が一番左なんですけども、その上昇日の上位5日を取り逃すと、それだけでも一気に3割以上ですね、利益が減ってしまうんですよね。上位の10日を取り逃すと、もう半分以下になってきます。で、上位の20日を取り逃すとですね、もっと下がって、最終的に上位の40日とかを取り逃していくとですね、もう投資やってた意味あるんかいってぐらいですね、利益が下がってしまうんですよね。なので、あなたがやらなければいけないことっていうことで考えると、散々ですね、この動画の中でいろんな予想をしてきて、今後ですね、景気後退してその後上がっていくっていう予想をしたんですけども、それに対してじゃあ株価がいつどういう風に動くかっていうのはですね、急激な変動をしていくので、まあ読み切れないということなんですよね。つまり今後のアメリカ経済の予想をして、そこから株価の動きは予想できるけど、いつ底をつくか、いつ上昇するかっていうのは急激だから、ちょっともう予想無理ということです。なので、あなたがしなければいけないことっていうのは、積み立て投資をまずやめないっていうことですね。先ほど上位何日を取り逃したっていうだけでも、投資をやってた意味あるんかいっていうぐらいね、どんどん下がってしまいますから、絶対に積み立て投資をやめないことですね。またやめないのはもちろん大事なんですけど、先ほど話したようにアメリカ経済これから少し後退して、その後上がるっていう話をしたら、後退してる時に株価が下がって怖くなっちゃってですね、もう投資なんか怖い、ギャンブルだったっていうふうに思ってですね、全部売却して狼狽売りして退場してしまう人がいるんですよね。でも先ほど話してたように、積み立て投資をしていけば、どこかでですね、底をついて急激に上がって利益が大幅に上がるっていうふうになりますから、絶対にですね、今持ってるものを売らないようにしてください。特に今危ないなっていうふうに思うのが、来年から新NISAが始まりますから、これまでですね、特定口座に投資していたお金を新NISAに移そうと思ってる人たくさんいると思うんですよ。それをですね、結構質問を受けるんですけど、間違って解釈してる人がいて、今年ですね、なぜか取り崩そうとしちゃってる人いるんですよね。そうすると市場から退場しちゃうわけじゃないですか、一定期間。ダメなんですよ。今話したように、ずっと継続投資し続けなきゃいけないし、売っちゃいけない。つまり市場にずっと居続けなきゃいけないんですね。なので、来年特定口座のお金を新NISAに移そうと思うんだったら、ここの間の期間限りなくゼロにしないといけないんですよ。今年現金に借りるのだけは絶対にやめてください。来年新NISAが始まったら、月に投資できる分の金額だけを取り崩すっていう風にして、市場にいないっていう期間をですね、限りなくゼロにしてください。またですね、こういう株価の上下変動があるとですね、そこをこう予想してデイトレードしようっていう人が出てくるんですけど、さっき言ったようにね、急激に上昇したりするから、まあそれは難しいんですよ。ここで著名な投資家たちの話っていうのをちょっと出したいと思うんですけども、世界一の投資家、ウォーレン・バフェットの持っている投資会社、バークシャー・ハサウェイのですね、年次総会がありまして、そこでですね、副会長のチャーリー・マンガー氏が話された内容というのを紹介します。チャーリー・マンガーさん、このように話されています。収入よりも支出を減らし、賢く投資し、有害な人や活動を避け、生涯学び続け、目先の欲求よりも将来の大きな成果を求めるというシンプルなことが重要である。これらを全て実行すれば、ほぼ間違いなく成功する。実行しないのであれば、多くの幸運が必要になる。こういうのをお話しされてるんですよね。つまりはですね、株価の予想をして、そこで大儲けしようと思っても、まあ結局失敗しますから、そういうね、ギャンブルなことを考えるのではなくて、普段からですね、ちゃんと支出管理をして、勉強して、コツコツ投資していくっていう
ていうことが大事ですよと。目先の欲求よりも将来のことを考えてコツコツ積み上げていきましょうということですね。なのであなたが心がけなければいけないことは、この動画を見て今後のね景気動向とか分かったので、それに合わせて株価も変動するんだ、ちょっと下がる時期があるかもなっていうのを理解しつつ、そこで金儲けしようとか、そこでびっくりしてですね売っちゃったりとかしないで、コツコツ投資を続けて、投資する種銭作るためにもですね、ちゃんと支出管理をしてですね、勉強もし続けて実直にやっていきましょうっていうことが大事です。というわけでここのポイントとしてはですね、株価予想に振り回されることなく、収入、貯蓄アップ、節約、投資を継続していこうということでした。それではまとめです。今回は大予想10年後株式市場はこうなりますっていう話をさせていただきました。ポイント一つ目は、2023年後半から浅い景気後退が始まると予想されているということですね。ポイント二つ目は、 FRB はインフレの抑制に動き、その効果も現れているよということです。ポイント三つ目は、アメリカ以外の国もですね、利上げ局面で影響が今後経済株価に現れてくるんじゃないかっていう風に注目されているということです。ポイント四つ目は、アメリカの株価はまあ底打ちで、アメリカ以外は上昇していくんじゃないかっていうのが過去の予想との比較から言えるということです。ポイント5つ目は、そういった予想を受けてですね、狼狽売りしないように心をですね準備しておくっていうことは非常に大事なんですけども、そこの予想をしてトレードをして失敗するっていうことがないように、普段からちゃんと収入、支出アップ、節約、投資を継続して行うと、その当たり前のことをちゃんとやっていきましょうということでした。いかがでしたでしょうか。アメリカ経済の予想としては、この後しばらく下がってまた上がっていくって話でしたね。この先10年のことっていうのは、先ほども過去の予想と実際今ずれてるんだって話もあったので、またね変わってしまう可能性もあるんですが、私たちができるのはちゃんと長期投資していくっていうことで変わりはありません。私の視聴者さんでも本当にですね、株価がちょっと下がるだけで狼狽売りしてしまう人とか、ちょっと上がるだけで利確して市場から退場してしまう人とか非常にね多いので、まあそういうことをないようにですね続けていく、その握力が一番大事ですから、私の動画見ながらですね引き続き一緒に投資を継続していきましょう。最後にお知らせです。私は普段 NISA を活用したインデックス投資をお勧めしています。あなたにお勧めの証券会社はこちら。まずは投資資金が多くて全米インデックスファンドに投資したいよって方は SBI 証券がおすすめです。最近はオリーブというクレジットカードを作ればそちらでもポイントがもらえるので非常に人気です。続いてこれから初めて投資を始めようと思われている方や、楽天市場を普段使っている方、パソコンの難しい操作が苦手な方は楽天証券がおすすめです。6月からは改善されて、楽天プレミアムカードで最大1% のポイント還元が受けられます。なので楽天に戻ってくるユーザーさんが今すごく急増してるんですよ。私も新NISAは楽天で実施します。また現在楽天証券で口座開設をして条件を満たすと最大で2000円分のポイントがもらえるキャンペーンを実施中です。そちらは概要欄でチェックしてみてください。 SBI 証券の開設方法や楽天証券の開設方法については概要欄に記載しておりますので、そちらからチェックしてみてください。また以前に挙げた月5万円稼げるポイ活の動画が人気です。モッピーやハピタスを利用したポイ活で最高100万円程度稼ぐこともできます。概要欄の URL から始めると数千円ポイントが上乗せでもらえますので、ぜひこちらもチェックしてください。またどうしてそんなにユミニアは知識が豊富なのってよく聞かれるんですが、理由は月に10冊程度ビジネス本を読んでいるからです。でも以前は私は読書が苦手で年に1冊も読めなかったんですよね。そこでおすすめなのが Amazon の Audible です。声優さんの声で分かりやすく耳読できるので、読書が苦手な方でも月10冊程度耳読できます。最初の30日は無料で、それ以降も月1500円なので10冊も読めるんだったらかなりお得ですよね。こちらの QR コードか概要欄の URL からぜひ始めてみてください。最後にこの動画がいいなと思われた方はぜひいいねとチャンネル登録、ベルマークをオンにしていただけると嬉しいです。それではバイバーイ。景気後退はアメリカの想定範囲内なのかということを見ていきたいと思います。アメリカの想定範囲内ってどういう意味だ。アメリカの想定範囲内、政府のってことかな。